その時の情報をまずは見てください。 DNS の情報でレイヤー4は UDP が使われています。でソースのポート、クライアントが使う一時ポートとしては1025番で、相手先はですね、デスティネーションポート、今回は DNS なので53番を使って通信しています。はい、はい、皆さんこんにちは、マサルと申します。マサルの勉強部屋へようこそ。今日のミッション、 TCP と UDP のヘッダーについて説明せよ。はい、まあ、このようなですねミッションを今日はいただきましたので、ここの TCP と UDP のヘッダーについてアウトプットを挑戦してみたいと思います。 OSI 参照モデルですね。この中で TCP と UDP はトランスポート層で活躍するプロトコルでした。 TCP は信頼性の高い通信を実現するために活躍して、 UDP は即時性を求めるような通信をするときに活躍するプロトコルでした。では TCP と UDP がそれぞれですね、どのようなヘッダーの情報を持っているのか、まあ、ここはですね、ネットワークスペシャリストで求められる知識なのでしっかり押さえておきましょう。まずは UDP から見ていきます。 UDP のヘッダー見てわかるようにかなりシンプルにできています。送信元ポート番号、宛先ポート番号、長さとチェックサム、この4つのフィールドしかありません。注目すべきはやはりこのポート番号ですね。しっかりポート番号のフィールドが当たり前ですけども、送信元ポート番号と宛先ポート番号、それぞれ16ビットずつありますよというところです。あとはポート番号もウェルノーンポートと一時ポート、ここはしっかり理解しておきましょう。ウェルノーンポートは0から1023の中でできているインターネットでよく使われるようなサービスのサーバーにですね、あらかじめこうやって決められたポート番号が割り当てられます。80番であれば HTTP とか、443であれば HTTPS とかですね、まあ、こういったウェルノーンポート、そしてもう一つが一時ポート、これは1024から65535までの間です。これはクライアントが一時的に利用するポート番号です。でこのポートの番号は特に決まっていなくて、まあ、OS が自動で割り当てるんですけれども、まあ、実際はアイアナで49152から65535で使うと決まっているので、最近の機器であればだいたいやっぱ5万番台から6万番台、まあ、こういったところが使われています。では続けて TCP のヘッダーを見ていきましょう。 TCP ヘッダーももちろん同じように送信元ポート番号と宛先ポート番号があって、さらにですね UDP では見られないようないろんなフィールドが確認できます。今回はここのフラグに注目してアウトプットしてみたいと思います。このフラグには今まで勉強してきたような TCP の SYN とか ACK とか、まあ、そういったデータが格納されるフィールドだと思ってください。ここは6ビットで構成されてるんですけども、例えば2番目のフィールドに1が立っていればそれは ACK のデータですよとか、あとは5番目のフィールドに1が立っていればそれは SYN ですよとか、まあ、そういった風にですね使うことができます。一応確認ですけれども、こういった SYN とか ACK はですね3 way ハンドシェイクで使われます。そしてリセット、この4番目のところですね、リセットの時は強制切断、6番目の時はフィン、まあ、コネクションの正常な終了の時に使うフラグです。このようなフラグの情報を後からですねパケットトレーサーを使って見てみたいと思います。あとは試験対策としてチェックポイントなんですけども、このチェックサムですね、これはヘッダに誤りがないかを検出するための簡易的なチェックの情報なんですけれども、これは UDP にも存在するのでここは必ず認識しておいてください。テストによってはここのなんかチェックサムがないような表記が書いてですね引っ掛けるような問題がありますので、 UDP にも TCP にもこういったチェックサムというフィールドはありますので、必ずここは確認しておくようにお願いします。それでは演習やってみましょう。パケットトレーサーを使ってですねこのヘッダーの情報というのを見てみたいと思います。注目点はポート番号であったり、あとは今話したようなですねフラグっていうところに注目してちょっと演習やってみたいと思います。それでは演習に行ってみましょう。
はい、それではパケットトレーサーの方に移ってきました。簡単にネットワークの構成を説明しておきます。 PC は192.168.0.1 で、接続先のサーバーとして、今回 Yahoo のウェブサーバーって勝手に作っちゃいました。 192.168.0.100 で同じネットワーク内にいます。で、ここはですね、 www.yahoo.co.jp でも接続できるように DNS サーバーも用意しています。DNS サーバーにはサービスとして DNS がオンになっていて、 www.yahoo.co.jp という名前が来たら 192.168.0.100 だよというのを教えてあげてねっていうようなデータがすでに入っているような状態です。それでは、パケットトレーサーを使ってこのヘッダーの情報というところに注目して見てみたいと思います。では PC からデスクトップで Web ブラウザを立ち上げて、このYahoo のウェブサーバーにアクセスしてみたいと思います。はい、で今回もシミュレーションモードを使った方が分かりやすいので、シミュレーションモードを立ち上げておきます。では通信してみます。 Go。 はい、こうするとまずは PC が DNS ですね、この www.yahoo.co.jp っていうのは IP アドレスが分からないので、 IP アドレスを教えてもらいに DNS サーバーと通信をするんですけれども、その時の情報をまずは見てください。 DNS の情報でレイヤー4は UDP が使われています。でソースのポート、クライアントが使う一時ポートとしては1025番で、相手先はですね、デスティネーションポート、今回は DNS なので53番を使って通信しています。はい、ではこれでちょっと通信をさせましょう。DNS の情報が DNS サーバーに届きました。そうすると DNS サーバーはこっちがですね、インレイヤーで受信してきた時の状態、こっちがアウトでこれから出す、まあアウトプットする時の状態なんですけれども、見てわかる通りにレイヤー4に注目すると、 UDP を今までソース1025番で使ってたのを宛先にとして返さなきゃいけないので、デスティネーションとして1025番、そしてソースポートは今までですね、自分からなので DNS サーバーからなので53番を使っています。はい、そして返してあげてますということですね。はい、返しました。まあ余談ですけども、もちろん DNS は UDP 使っているので事前のコネクションとか貼らなかったですよね。もうパソコンが自分が聞きたい時にもう勝手に聞きに行くようなスタイルです。そして、PC は今 Yahoo のウェブサーバーの IP アドレスが 192.168.0.100 であることを DNS サーバーから教えてもらいました。そうすると HTTP で通信したいんですけれども、 HTTP は TCP によって3-way ハンドシェイクをしてから HTTP 通信が始まるので、今からまずは TCP による3-way ハンドシェイクが行われます。それがこの TCP のデータですね、TCP ですと。そして注目すべきは先ほど話したこのフラグですね。フラグの今回は1、2、3、4、5、5ビット目に1がついています。5ビット目に1がついている状態はどういう状態かというと、はい、ここですね、新です。まずは 3-way ハンドシェイクは新から始まります。では新を送ってみましょう。新をウェブサーバーに向かって送ります。はい、受け取りました。そうすると今度はですね、このウェブサーバーでアウトバンドの PDU を見てみると、はい、1、2番目と5番目ですねに1が立ってます。この状態はどういう状態かっていうと、2番目と5番目なので新とアックが立っている状態です。なので新を出してサーバーは新アックを今から返します。はい、でその後一番最後何だったか覚えてますか。最後に PC から送るのは、見てみましょう。はい、TCP 見ると2番目に1が立っている状態です。
なのでアックですね。芯を出して芯アックが返ってきて最後はアックで締めると、まあ、これが 3way ハンドシェイクでした。そうすることによって今 3way ハンドシェイクが保たれたので HTTP で通信を始めます。はい、ウェブサーバーに向かってトップページの情報をくださいといったデータを今渡している状態です。そうすることでよいしょ、このようにですね、通信してウェブサーバーから情報が返ってきた時点でこのようにウェブサーバーのトップページが今開かれました。はい、では今日のミッションはこちらでした。 TCP と UDP のヘッダーについて説明せよというところで、まあ、代表的なところをお話しさせていただきました。では今日の動画は以上です。ご視聴いただきましてありがとうございました。